9。お互いのデッキをカット&シャッフル。言えよ。シャッフル。見たことないだろうな、高校生と小学生による戦い方。一応、ハンデとしてお前は強く使ってるからな。うい。シャッフルしたのか、本当に。うい、サイコロ持て。おいおい。シャッフルしちゃうよ。持て、サイコロ。運命のダイスロール。5。俺が先行だ。うん、さあカード取れたまに俺から行くぞ。どうぞ。ドロー。リフォーマーモバフォンを召喚。ダイヤルオン。5。やめろやめろ、恥ずかしくないのか貴様。5だぞ、一応5だ。2。いや5だ。よし、リフォーマーモバフォンをさらに召喚。特殊召喚だ。ダイヤルオン。 3。やめろってだから、やめなさい。3だ。どうやろうとも3だす。いでよ。よし、リフォーマーラジオンを攻撃表示召喚。フィールド上に存在するリフォーマーナスクモンスターの攻撃力は800だ。モバフォンは900、ラジオンは1800だ。いいか。そして俺はカードを1枚セットし、ターンエンドだ。ドロー。あ、クレボンスを召喚。クレボンス。カードを1枚捨てて攻撃。無駄だ、攻撃力。あ、くそ。エンド。ごめん、ドロー。来たな。魔法カードでディフォーマースピードユニット発動。自分の手札からディフォーマークロックンをデッキに戻し、クレボンスを破壊。サイキック吹っ飛ばしてやる。そしてカード1枚ドローだ。よし、ディフォーマーモブホンやディフォーマーパッチンを召喚。そしてディフォーマーモブホンの効果発動、ダイヤルオン。6。6だ。行くぞ。リフォーマーラジカス戦を召喚。おっとっとっと、行っちゃった行っちゃった行っちゃった。リフォーマーラジカス戦を召喚。このカードは2回攻撃することができるのだ。もちろんラジオの効果により攻撃力は2000。あ、なんだ、死ぬ。カットで。よし。まだ死ぬ。そしてパッチンで効果発動。モバフォン1体リリースし、そのカード1枚破壊。これ意味わかんない。わお。よし、さらに D コードをラジカス戦に装備し、ラジオンパッチンラジカス戦ダイレクトアタック。サレンダー。ガクン、いきなり負けとるやんけ。なんだこの戦い方は。おい、デッキを戻せ。はい、カット。